岐阜県の施設岐阜木友館で開館記念式典が行われ、古田一知事や名誉館長を務める女優の竹下恵子さんらが出席しました。岐阜木友館には岐阜県産の樹齢400年の木を使ったトンネルや100種類もの木製のおもちゃなどがあり、幅広い年齢層が森や木に親しみつながりを体験できる総合的な木育拠点となっています。一般の利用は明日から始まりますが、新型コロナウイルス対策として当面の間は事前予約制となります。